なことないよって人に言われたくて、僕らの愛の道だけを決めて欲しがりだから、何も変えられないなんてそんなこと言わないで、僕だけ気づいてないことがあれこれありそう、
はい、こういう形になります。それで、ちょっと見てもらえますか。はい、どうぞお願いします。はい、真ん中に一つ、はい、こうなります。それでですね、ここでまだ一つ注意してほしいのはですね、まあ、一人一人とこうついてもらえば大丈夫だと思いますけれども、ただ、念のためにですね、両側に計4人で運んでいただくということが大事だと思います。万が一落ちたりしないと。じゃあちょっと、じゃあここと、はい、両側に出てもらえますか。はい、こちらにもう一人。はい、じゃあ小山田君はここを、お母様の方を横について。はい、いいですか。大丈夫でしょう。はい、じゃあ両側の方もですね、支えてもらって。はい、はい、はい、いいですか。いいですか。はい、はい、せーの。はい、こういう形でですね、そしてこのままですね、足の方向に進んでもらう。で、はい、はい、怖い、はい、そういう感じですね。大丈夫。はい、こっち側の下に垂れてる方を持っていきます。どうですか。で、首の後ろで本結び、ここで大丈夫、何でも使いますね。今やってやる。そしてあとは肘が抜けないようにここをねじって、見たことありますよね、こういうの。バック、あの病院、動画でも引っ張って、で、ちょっと、いいですね。はい、はい、はい。この中に。全然固定されない。なるほど。今あの上で手を振り返れば、ちょっとここからも。講習どうでしたか、受けて。講習楽しかったです。勉強になりました。大活躍でしたね。いやいや、運ばれたり、怪我して。言われてやっただけです。とても良かった。兄さんはいかがでしたか。非常に有意義な訓練でした。普段知ることができないことを知ることができました。藤山さんはどうでしたか。復習みたいな。復習ですね。そうですよね。はい、ことが起こった時に役立てたいと思います。ありがとうございます。ご苦労様でした。最後に消防署の専属署の社さんの方からの公表をいただきたいと思います。よろしくお願いします。どうもお疲れ様でございました。どうも。この暑い中、こんなにたくさん集まっていただきまして本当に結構なことだと思います。皆さんの熱心なこの訓練を見ましてもですね、非常に消防署と私も、安心しております。これをですね、継続して、実施していただきたいと思います。他にもですね、いろいろな訓練やり方ございますので、
一つよろしくお願いしたいと思います。今日は大変お疲れ様でした。ありがとうございました。どうも。どうもどうもありがとうございました。どうも失礼しました。どうも皆さん、長い時間暑いところありがとうございました。それではこれで終わりますけど、先ほど言いましたように、おにぎりとお茶があるそうですから、皆さん忘れないでいただいて、持ち帰ってくれるようにお願いします。今日はご苦労さんでございました。どうもどうも。はい、いいね。お上手だ。始まってるよ。関わりながら幼稚園や専門学校とも連携しながら算数の方を進めてました。せーの。ボランティアに来た時はどんなお仕事をしたんですか？ボランティアに来た時は車椅子での移動、車椅子を改造したりとか、あと食事の介助をしました。お二人のご関係は？シュワタで一緒で、シュワタの先輩と後輩です。はい、いつかこんなになりた日々を必ず思い出に変わってゆく。だから今は気の済むまで泣いていいよ。僕らはそんなに強くなくて、だけど思うほど弱くもなく、思いすべて生きる力に変えてゆくんだ。
花咲く大船渡市、太鼓鳴り響く天下七夕、陸前高田市。たったりるりなり歩けば楽しいこといっぱい、きっと今日も見つかるよ。この街が好き、この街が好き、皆さんに行く。この街が好き、この街が好き、皆さんに行く。見てみてよほら、僕らの街を守る家を、それぞれの街守る人たち、守るふるさと。君と僕と一緒なら素敵なこといっぱい、シェアハート村という場所があるっていうことを初めて知ったのは、どういうきっかけでシェアハート村という、まあ、寮があるということを知ったんでしょうか。はい、まず最初はもともとこっちに進学することが決まってて、うんうん、その専門学校に寮があるっていうことだったんで、そこに入ろうと思ったんですけど、うんうん、やっぱり高校の先生からなんか突然なんかこういうシェアハウスをなんか盛岡市役所が考えてるみたいなんだけど、やっぱ俺が被災したことも知ってたし、それでやっぱ学費もかかるし、その家賃もかかるってなると、やっぱ保護者の人にすごいなんか負担かかるから、ここ行ってみたらどうだって高校の先生に言われたのがきっかけですね。一番最初下見に見学に来た。はい、下見も来ました。共同生活は、共同生活はまあ大変なこともあり楽しいこともあり、うん、様々ですね。なんか、うん、でも今のうちに経験しておけば、うん、やっぱり後々の生活にはとても楽になるから、うん、今経験しておくのはいいことなんじゃないかなと思います。うん、一般的な寮と、はい、このシェアハート村の寮との違いってどういうことだ、どういうところにあると思いますか。やっぱり寮はまあ、うん、寮は寮でいいんですけど、やっぱシェアハウスとなるとつながりを持つことができるんで、うん、そ寮となると1個の学校の寮とかっていうのが多いと思うんですけど、うん、シェアハウスはもうさまざまなこのものにさまざまな学業してる人とかが集まってるので、うん、いろんな人の意見を聞けるので、うん、とてもいいところだと思います。うん、夏季の会とか、うん、毎月その支援や地域の人たち、はい、レジコンの人たちも来るようなご飯の会がありますが、
そういったあの行事、イベントがあるのはどうですか？いや、イベント自体はとても素敵なことだし、やっぱり普段言えないこととか困ってることなどその場で1ヶ月に1回でも話せるっていうのは多分学生的にもとてもいいし、社員さんたちとの信頼関係も築けるので、この催しはずっとやっていった方がいいんじゃないかなと個人的には思います。ありがとうか。今一生懸命やっていることとして野球がありますよね。はい、こちらに来てから、はい、ドルフィンズでしたっけか。ドルフィンズ、朝野球はドルフィンズで、今盛岡医療福祉で盛岡デューロスっていうチームを組んだので、うんうん、今そっちも活動してます。2つチームに入っているんですね、はい、結構掛け持ちで大変でしょうけれども、はい、この真っ黒に焼けたたくましい姿を見ていただければいや、焼き切りましたね、焼き切り今年の夏はこのシェアハートの放送局を見てくださるかもしれない、高校生や親御さんへ、一言お願いできますでしょうか。はい、やっぱりシェアハウスっていうとやっぱり、とても親さんも多分入居する学生の方も不安なことはいっぱいあると思うんですけど、やっぱりいろんな人と関わりが持てるし、とにかくみんないい人たちでつながりがとてもあるので、ぜひ入居する際には安心して来てもらって、この楽しい雰囲気を味わってもらえたらなと思います。ありがとうございます。いただきます。いただきます。いただきます。もぐもぐ。じゃあいただきます。がっつりいってください。じゃんじゃん。じゃんじゃん。どんどん。うん。うん、どうすか。うまい。うまい。うん。締めいいよね。高島さん、何でしょう、こっちに来て高島さん僕は今、だって、ね、自分も円満にそういうのを作れない、この子の父になる、よろしくです。イエイイエイ。どうですそれは、ボン、はい、いらっしゃい。今日のギター部は弦の張り替えをしていますはい、そこなんで笑っているんですか？今日の服ださいな。